岡市東区にある菓子宮。ここは旧寛平大社の一つで、今でも10年に一度皇室より勅使をお迎えしている。古くは菓子廟と呼ばれ、人々の崇拝を受けてきました。受け継がれる文化、歴史、そっと記憶をたどってみると心に残る風景がある。夢クルーズ、ブロートゥーバイ福岡県ホンダカーズ。今日のクルーズはホンダフリードハイブリッド。大きな楼門をくぐり中へと進むと、1801年に再建された本殿が見えてきます。日本でも唯一ここだけにしかない菓子造りと呼ばれる建築様式が特徴。国の重要文化財に指定されています。新古今和歌集にも読まれている御神木の綾杉は樹齢1800年。さまざまな災難を強い生命力で生き抜いてきました。綾杉の隣には鶏を祀る全国でも珍しい神社が。温めた卵がかえるように年間成就に御利益があると言われています。少し離れた場所の湧き水不老水は名水百選に選ばれています。菓子宮へのクルーズはホンダフリードハイブリッド。伸びやかな躍動感と機能性を融合したエクステリア、優れた燃費性能で軽快な走りを実現しています。この番組は福岡県ホンダカーズの提供でお送りしました。